はい、で、今回は、ちょっとまた、アルファ版パッチが当たったのと、と、前回、やっぱりすごい長すぎたんで、そのモブのドロップはダイジェスト版で最後につけようかなと思って、撮ってます。で、スキル調整とのことなんですけど、ちょっと見たんですけど、スキルが増えてるっていう感じはないので、まあ、戦闘系の、ちょっと使い勝手が変わったりとか、何かの確率が変わったとかだとは思うんですけど、わからないので、そこら辺は、またね、発表があるまで、待とうかなと思っています。で、アルファ版は、チェストとか、すごい、触りづらいんですよ。触りづらくなったんですけども、チェストが触りづらいっていうよりは、全部ですね。なので、おそらく、それで、アイテムを吸収しなくなったんですよ、落ちてるアイテム。なので、主人公の当たり判定が、多分縮小されたんじゃないのかなと思ってます。例えば、木を切ってて思ったんですけど、木を切ってると、ここで吸収されないんですよ。この真横にあるの。なので、こう走っていくか、次ずーっと待ってたら、来るって来るんですけど、で、作物とかも、前まではパパーンって取れたと思うんですけど、なんか一個ずつしか来ないって、ずーっと桃が光ってるんですよね、地面に。っていうこともあったので、で、相変わらず、畑、爆発するんですけど、実は、俺自分のここで、作物栽培してて、分かったんですけど、うまくいくんですよね、ここ。ちょっと、あれですね。また、育つまで待ちますね。いつも座れてないんです。はい、育ってきましたね。これちょっとなんか畑のカクつきがひどいんですけど、まあ、そこら辺もいろいろあるのかなと思いつつ、見てください。玉ねぎがあっという間。ちょっと今合わせて作っちゃったんで、同時で少し消えちゃいましたけど、壁があれば、壁力学的が作用して多分、いい感じに収穫してくれるんで、まあ、アルファで畑、嫌だな、爆発するのと思ってたら、まあ、壁ちゃんと使えば、うまいこと、しますね。と、あれです。ドローンは、やっぱり、無限に生成されますね。まだそこ直ったわけじゃなかったですね。と、で、イテツクが、実装されたっていうことなんですけど、イテツクって前からあったんですけど、石とかについてたんですけど、これゴーレムの。あいつはこっち、こっちってない。で、あったんですけど、木を切ってもつかなかったんですよ。なんだ、木にはつかないんだと思ってたら、原木につきました。原木について、で、この通り、藁はすごい低確率なんですよ。めったにつかなかったですけど、藁にもつきました。なので、またね、レパートリーが広がっていくのかなと思いましたね。水晶も取ったんですけど、水晶まあ、一山ぶっ壊すぐらいではつかなかったですね。確率が低いのか、もともとまだ水晶にはね、条件付与されてないのかって感じですね。で、そうだ、飛ばしちゃってました。種抽出機も、見てくださいこれ。もう走って近づかないと出ないんですけど、で、じゃあ人参入れようかなと思ったら、決定できないんですよ。使えなくなりました。なので、アルファにしちゃうと、種を増やすことができないですね、今。まあ、明日、明後日とかで、修正来るかもしれないですけど、何ですかね、これ。それ、スミスに話しかけるのも、すごい大変で、基本的には、走って重なるか、上に乗らないと使えないんですよ、範囲が狭くすぎて。なので、スミスが、こう、トップを向いてると、無理なんですよ、これ。話しかけられない。
で、このスミスに話しかけるには、上に乗るしかない。乗りましたね。これで話しかけられます。で、ちょっと、面倒くさいですね。このアブソーバー開始のためかとか言われてますけど、いや、アブソーバーなんて開始しづらくていいし、何もなくなってもいいから、俺は話しかけやすい方がいいですね。おっと。うわ、どこから、どの、あ、あそこから落ちてくるんだ。で、敵来ちゃったんで、あれですけど、それで、島の名前はずっと変えたいなと思ってたんですけど、変えられる準備がされてますね。で、今ここ、全部、ウェレイ島になってて、でも実は変えてるんですよ。ここの、これで変えられるんですけど、これ押すと、もうポーション拠点とか、打ってるんですよ。でも反映はされてないですね。ここも確か変えたかな。あれ、ポーション拠点、あれ、あ、ん？ここ変えたけど変わってないから、あれだ。この島の名前だけ覚えててくれるだけなのかな？今のところ、だからまあ、島の名前を変える準備がされていってるのかなっていう感じですね。そしたら、とりあえず自分がその、今回気づいたことは、そこまでなので、ダイジェスト。いきます。では。あ、そうだ。川は必ず出すけど、爪と牙は、ランダムっぽいですね。増やしててよかったですね。そうですね。皮が、固定ですね、こいつら。じゃあ次は、はい、スケルトン、やっていきます。スケルトンは細い、縦細いんですね、当たり判定。ライフの色が、結構当たらない。強いな。同じですね。なので、次は、はい、次はゴブリン。動かずそう、ずっと重ねていってますね。自動であんま入んなかったですね。おっと、これは、1、2、3、4、5。あ、間違えた。まあ、いいか。おぉ。100% キノコかな？あ、100% じゃない。すごい高確率でキノコを落としますね。そしたら、あ、ゴブリン終わり。モンスター終わりましたね。モンスターは、まさかの、基本が、種だったとはね。じゃあ次は動物に行きます。こいつはここまでということで。で、一匹狼と一匹狼を倒しますか。あんまり倒したことないんですけどね。そういえば、こういうのでは。肉さん、皮さん、牙さん。あ、で、皮が出ないことがやっぱりある。で、ストーンゴーデムは、鉱石3つですね。銀、12。鉄42、西3。結構差ありますね。したら次行きます。次でやれますね。やったぜ。お、グランベルジュ出ましたね。出ないこともあったんで 100% じゃないと思うんですけど、鉄鉱石30。グランベルジュ。おっと持てないんで、ちょっと。はい、チタンが20。プラチナ、そう、5個なんですよね。ドラゴンの神君、プラチナ集めづらいですよね。ここで、2本目、フランベル手に入れてしまいましたね。
じゃ最後、いきます。で、は、銀鉱石10、鉄42、お決まりの鉄の型的に。鉄の型的にはもう溶かしたりしたいですよね。鉄に戻したい。